今回使用した食品乾燥機ドラミニのご紹介。ドラミニは6段トレーで 2,3kg の食材を一度に乾燥可能。温度調節35から70度、タイマーは最大99時間設定 OK。 使い方は簡単。スライスして並べて温度と時間を設定するだけ。天日干しと違い、天候に左右されず安定した乾燥ができます。パリッと乾燥、ドライフルーツや干し野菜が簡単に作れます。ジャーキーや干物、ハーブやヨーグルト作りにも活躍。家庭用でも業務用でもコンパクトで持ち運びも楽々。詳しくは概要欄をチェック。